ウィーす、はじまきょうちょうです。DVD プレイヤーが死にました。ユニバー、あいつが届いたんだよ。とうとう、あれなんだ、あれが届いた。まあ、あれが届いたんだから、あれ、しっかりがいつな、下がいつ、下がいて、あれが届いたんだよ。あれっていうのは、あれだ。スパイダーマンバースね。スパバーがね。スパバーの DVD、なんか俺は勢いで一番高いやつ買ってんだけど、あ、まあ、俺はそんなスパバーあんま好きじゃないし、英語わかんないし、全然俺は1万円分買わなくてよかったなって思いながら、まあでも紙パックとかかっけえなって、その紙パックって言い方悪いけどさ、オリジナル紙パックとか可愛いし、なんかね、俺はもうなんかペニーパーカー熱が過ぎたのに買ったけど、まあ面白かったけど、俺やっぱ自分の部屋で見たいわけよ。DVD プレイヤーがなんか更新ができないで壊れちゃってさ、おじま、本当に。終わった。俺の DVD 人生は。これから DVD、でも本当は、ここのね、真横にある、結構デカめのテレビにその DVD プレイヤーを繋ぐのと、あと、おじいちゃん家から、でかいテレビももらってくるんだよ。一応くれるって言ってるから。俺はそのいっぱいテレビがあるのは、テレビ買ってもらったことはないんですよ、別に。お下がりがあるだけ、テレビのお下がり。うん。俺はそれをなんか、ね、ムカつくんだよな。超腹立つ。うん、それでどうのこうの言われるの。俺はお下がりがあるだけなんで、テレビを買ってもらったことはないです。腹立つんだよな。でもお下がりラッキーと思います。いっぱいテレビもらえるんでね。でかいテレビが運ぶとき壊れなきゃいけない。でも多分壊れるだろうな。でも壊れないよ。頑張るけどさ。めちゃくちゃリビングよりでかいテレビを俺の部屋に置こうかなと思ってるんですけど、うん、それでね、何やろっかな、したいたい。それで、Amazon Fire Stick TV 買うから、俺、うん、すごい。なんか雑魚のフラグじゃん。戦争の時に俺帰ったら結婚するんだみたいな感じじゃなくて、俺は帰ったらあのテレビのね、おじいちゃん家からお下がりのテレビ持ってきて、それに Amazon Fire Stick TV、つけて、Dアニメスターとか、もろもろで見て楽しむんだってね。うん、雑魚のフラグですね。雑魚の死亡フラグ。死にたくないな、本当に死にたくない。全然思ってなかったけど。何しよっかな、暇だな。今日はね、美味しいよ。美味しいと食えた。なんだろうな、今日はさ、なんか手羽を食ったの。お母さんが手羽あげてくれてさ、うん、手羽食った骨をね、煮詰めて出汁を取ってさ、出汁っぽいこと取ってね、でそれをベースにして、そこになんかそれでラーメン作った。美味しかった。味濃くて、単純に水の量が少なかっただけ、蒸発しすぎて。いや、美味しかったな、あれ。今日ラーメン食って、ラーメン全然足りなかった。ラーメンいっぱい食いたくなってきた。舌痛いけどデカビタ飲もうかな。はい。なんかすることないんだよな。昨日も結局寝ちゃったからすることないんだよな。手羽10本くらい全部食った、昨日。美味しかった。なんかよくわかんない韓国の ASMR みたいな感じになった。うん、でもそんな美味しくなかったな。いや、美味しかったけど、めちゃくちゃ熱くて油がめっちゃ手について嫌だなって思った。あと俺めちゃくちゃ今爪長いんで、俺は今精神病でほぼ鬱なんで、躁鬱の躁と躁。俺は躁鬱の躁と躁と鬱なんですよ。躁鬱の躁鬱と鬱躁っていうのしかなくて、躁なんだけど鬱、躁なんだけど躁みたいな状態でね。躁、いや、躁しかないんですよ、俺は今。鬱でね。躁と鬱が同時に来てるんですよ、ずっと。ずっとテンション高いし、ずっとテンション低いみたいな。やる気は全くないのにテンション高いっていう、むちゃくちゃなおかしい状態になってて。
夜だからそのねちっちゃい声で喋ってるけど、本当は大きい声で喋りたいけど、そうだな夜は、うん、夜はなんかいいことないんだよな、なんかあんま嫌なこと考えるから夜、夜は気がめいるんだよ。ため息の回数も夜の方が5倍多いっていう研究はね、これ本当の研究みたいになっちゃうけど、俺が今適当に口から出まかせしただけなんですけど、でも絶対 1.5 倍くらいの量だよな、ため息の量的には。なんかすることないな、漫画買おうかな、今お金ちょっとあるし。でもジョジョリオン買えなくなるんだよな。いやでもジョジョリオンをさ、俺んち多分1から9冊まで、9巻まであるの。それを妥協してみるかっていう、その俺はもうあんまそれカラー版で見たいのよ。でも1からその18巻まで多分カラー版で売ってて、それをどうするかっていうね、迷ってんだよね。そしたらすごい4500円分くらいお得になるけど、別にいいかな。でもジョジョリオン俺見ないと思うんだよな。いや見るか、見るよ。でも俺が見た時あんま面白くなってなかったけど、だってあれさ意味わかんないじゃん。俺急にさ4部見てから、4部のアニメが終わる前中間くらいにジョジョリオン買ったんですよ、1から9巻。全然意味わかんない。あーでもさ、俺はさそのジョジョ直撃世代じゃないから、本当はこれ見とかなきゃいけないわけよ。アニメ化とかいろいろされたらさ、そのボスの能力とかが分かっちゃうじゃん。本当に俺ツイッターとか見ててさ、ジョジョのスタンドネタ言うやついるじゃん、あれ超腹立つわ。俺そのせいでさ、あいつのさあの第7部のさ中盤くらい、中ボスのかっこいい中ボスのさスタンド能力バラされたし、ゴミどもが思んねえくせに。ツイッター本当俺見ねえから、俺8月9日以降、てかもう今日から俺ツイッター見ないよ、頑張るんで。ちょっとねもうムカつくんでツイッターは一応ね消します。はい、削除。アホ。あ、加藤純一さんツイッターが。まあ、これはいいや、別に。で、ここのね、ホーム画面にあるツイッターもね、消すぞ。うん。うん。削除。死ね。ほんと俺ツイッター大嫌いだよな。ツイッターにいる奴らが嫌いなんだよな。面白くないから、あいつは全員。思んねえから、ほぼほぼが。ネタバレするわ、人の悪口言うわ、日常の愚痴がこぼれてさ、それがさなんかバズるのキモいんだよな。お前の愚痴聞いたせいで俺のね完璧な一日が怪我されたんですけどって思って、本当に俺はツイッターって本当に見ちゃいけないけど、ツイッターでツイッターをやめてやつが勝ちみたいなこと言ってるのもさ嫌だなって思うんだよね。俺はツイッター嫌いと言いながらツイッターやりたくない、キモいやろ、そいつが結構なキモさ、まあ、一番キモいってわけじゃないんだけど、結構ねランキングでは3位くらいのキモさのやつになっちゃうから、ツイッターをやめた方がいいみたいな、キモいツイッター大嫌いみたいなやつこそ、そいつはキモいんで、ツイッター大というかツイッターキモい、いろんなキモさがあるんだよな。あれ頭悪いやつ、タイマー吸ってる自慢するやつ、風俗オタク、うん、あと政治のなんか脳みそ溶けてる方、溶けてるやつら、うん、とかなんだろう、まあ、そういうのがいっぱいいるわけよ。ツイッターって本当にねクソツールだからね。なのに絵師とかはさツイッターでやろうとするじゃん。でもなんかやることなくなったから、その加藤純一さんの雑談をいちいち見返すのも嫌だな、めんどくさいなと思って、うん、加藤純一さんの雑談が見たいんだよな俺。そろそろやってくんねえかな。でも今日ギリ雑談、いやでもかげろうが終わったからな、俺ホラーゲーム無理だからな。
で、マリオメーカーもな、すごい見てるとね、なんだろうな、やっぱイライラするんだよね。しょうがないんだよ。人間の感情としてイライラしてしまう。何にイライラするんだろうな。下手だからイライラするとかじゃないかもしれんけど、なんか嫌だなとは思う、見てて。面白いけど。イライラするよ。そのなんかおかしいんだよ。イライラしないからか、なんかすごいとかじゃない。それは人間の機能を失ってるんだよ。うん。俺はイライラする見てて、だから見ない。うん。だから俺見ないんですよ。だからゲーム俺好きじゃないんだよな。ゲームはやっぱやるもんなんだよな。だからそれはかと人さんは楽しいよ。うん。ゲームはやるものだからさ。やるのが楽しいんじゃん。でも俺ゲームがなんかあんま好きじゃないんだよな。喋るの邪魔されるから。俺脳みそを同時に2個使えないですよ。作業が同時に2つできなく、全くできなくなっちゃって、俺多分ゲーム実況とかもできないんですよね。何しよっかな本当に。さすがに今日は何しよう。クロマニオンズのライブ DVD でも見よう。DVD プレイヤー買ってさ、テレビにつけなきゃな。ここに、ぐちゃんって。ぐちゃんってつけなきゃ。何しよっかな、ほんとに。耳かい。明日何食おう。まあうまいもん食おう。まあ金ないからうまいもん食えないんで、まあ昨日は手は食えたからいいか。いやー今日はいっぱい食ったな。本当はなんか手羽食った後お腹いっぱいでもさ、すぐその出汁作ってる時に、嫌だなって。その出汁なんかさ、雑菌とか怖いじゃん。雑菌とか怖いからすぐその沸騰して煮立てたやつを使いたいなと思ってたけど、でも起きて今日も昼寝って一回寝るんですよ。俺はなんか俺は2回寝るんですよね、朝と夜に。うん、でも今日はよく眠れたな。もう多分睡眠時間短いようで長いんだよな。多分めちゃくちゃ短いかもしれない。よくわかんない、ぐちゃぐちゃだよもう本当に。俺1日2回寝ます、朝と夜寝ます。はい、何しよっかな。モスチキンしか食いたくねえな今。食いたいもんいっぱいあるから、1回そのお小遣い全部使って食いたいもん全部買い回ろうかな。楽しいよねそれ。食いたいもん全部1回行こうかな。こういうの絶対楽しいよな。食いたいもん全部買うか。今度やってみよう。でもいつかやりたいよな、食いたいもん全部買う。てかバーガー食べ比べしたいな。どこでバーガー食べ比べられるかな。いいや。うれ。
っと飲み物取ってこようかな。凍らした板チョコ食おう。うまっ。あ、凍らしてない別に。冷蔵した。うまチョコ、うま。なんでこんなうまいんだよ。チョコいっぱい食いた。うまジュースってなんでこんな美味しいんだろうな。ジュースが一番うまい気がする。うえ、
うまいね。何しよっかな。今日は何しよっかな。喋ることないね。スーパーコーラキャンディーうめえわ。あー気持ちいい、気持ちいい。めっちゃみんなに見せつけてんじゃん、耳かきを。何しよっかな、やることねえわ。飯食う以外あと漫画か、なんか漫画買おうとしてたんだよな。ジョジョリオン買うか、どうしようかな。ケチってウルトラマン買おうかな。まあ、何がケチるかは分からんけどさ、ウルトラマン買おうかな。加藤純一さんの放送が始まったからやめるか。